はい、マジックファニー無料講座です。今日はですね、最近よく聞かれることが多いバスルパス、これをですね、私ができるようになったその練習の仕方とか言い方とかをその解説していきたいと思います。まあ、用意するコインはですね、やっぱハーフダラーが一番最初は使いやすいと思います。500円のものでももちろんできます。10円のものでもできます。小さいコインになるとかなり難しくなりますので、ある程度の大きなコイン、かといって1ドルとか大きなコインになると今度は挟めなくなるので、やりにくいと思いますので、まあ、私はハーフダラーが一番おすすめです。まあ、ハーフダラー1枚ご用意ください。マッスルパス、パームした状態からコインを飛ばす、これまあ本来はですね、お客さんに見えないように飛ばしてコインを消したりとかする技法なんですけど、最近はなんかネットでもその飛ばした高さを競うだとか、そういうそのちょっとなんかまあ変わりつつあります。で、私もマッスルパスはジョークで使います。まず飛ばし方なんですけど、まあ、ちょっと半の位置ですね、それから親指しっかり押さえつけて、押さえつけた状態、押さえつけながらこう強く押して外側に押し出す。そうするとコインが飛ぶんですけど、この力が強くなると飛ぶようになります。かなり飛ぶようになります。今私このぐらいなんですけど、右手と左手とこう飛びます。まあ、右の方がちょっと最近飛びます。で、まず本当にやり方なんですけど、慣れたらですね、パームの位置に持ってきてそのまま飛ばしていく、これが一番いいんですけど、最初慣れるまではもうそこのポジションに置いて押さえつけて、親指でこう下に戻すみたいにするとコインを挟めます。挟んだ状態からここをグッとこう下に押し付ける力ですね、押し付けながら内側に飛ばす、グッと押さえて飛ばす、グッと押さえつけてこれを放つみたいな感じ、押さえつけてここでこういう動きですね。こういう動きをやってます。右も左も同じですよ。押さえつけて飛ばす、押さえつけて、押し出す、押さえつけてですね、コインが感じてくる、コインが滑っていってピョンと飛ぶみたいな感じですね。ここ限界まで押していくと飛びやすくなると思います。押さえて、グッと押さえて飛ばす。まあ、コツが分からないときはお店の方に来てください。お店の方でレクチャーいたします。それからですね、それにまつわるちょっと DVD の紹介でございまして、アンチグラビティコインということで、これはこの DVD の中にはですね、もちろんマッスルパスのやり方、一応英語解説で載ってるんですけど、その他にマッスルパスを使うマジックの解説がされてます。よくテーブルを、テーブルというガラスのテーブルを貫通するコインだとか、コップを貫通するコインだとか、レギュラーコインでやるやり方、マッスルパスを使うマジックのやり方が、この中には解説されております。で、私はさっき言いましたように、マッスルパスをちょっと上手に使ってます。どんな風に使ってるかというと、実はこの子、お客さんにですね、飛ぶんですよ、飛べ
していきます。もちろん押していきます。でこれを上がれ、上がってきます。引けて最後に運を、まあ、消してしまう。まあ、消えて終わるような、流れからコインマジックに入ったりとかもいたします。はい、今日はマッスルパスの初心者魅力講座でした。